皆さんこんにちは、ワンダリグルービーです。今回は、シングルネオベリーハードチャレンジ、ガルマ編、続きをプレイしていきたいと思います。前回はトリントン基地を攻略しました。一方で、キシリアから連邦がオデッサ作戦を行う気配ありと連絡が入りましたので、トリントン基地から一路、オデッサへと部隊を輸送していきましょう。では、時間を進めていきます。キシリア様からの通信です。キシリアから通信です。ちょうどオデッサ作戦が始まりましたね。勝つことは難しい。すぐに救援に向かいなさい。まあ、すでにですね、オデッサの方に部隊は移動済みなので、これで連邦軍を迎え撃つ体制は整ってますね。ガルマ隊以外にマクベの部隊もいるということなので、これ侵入される前にある程度撃破して回りましょう。でさらにドムがですね、ようやく要請できるようになりましたので、ドムを振る要請していきます。これで戦っていきましょう。まずはレーヴィル将軍に一気に攻撃しかけます。レーヴィル将軍潰せば大きいですからね。さらにここにいるバニング隊の部隊ですね、ベイとモンシア、この辺りも攻撃で一気に仕留めていきたいので、ケリーレズナーのグフカスで攻撃を仕掛けていきます。ガンタンク、これに関してはズゴックのジョニーライデンで近接格闘攻撃を仕掛けます。これでね、連邦のオデッサ作戦に投入してくる主力部隊、これに大損害を与えて、まず一撃目で敵を倒していきたいと思います。ジョニーライデンもね、専用のザクがやられてしまった今となってはジョニーライデン専用機がないので、まあ、なんとしてもですね、このズゴックで戦果を上げて新しい機体が来るのを待ちたいですよね。ここはケリー・レズナーがバニング隊に攻撃を仕掛けます。ザッキャノンからの支援攻撃がだいぶハマってくれたので干渉できそうですね。バニング隊を撃破です。そしてこのレヴィル将軍ですよね。このレヴィルさえ撃破すれば、まあ、かなり有利に戦いが進められるかなと思うので、レヴィル将軍に侵入される前に撃破完了したいですよね。あと3分の1ぐらいレヴィル将軍残ってるので、追撃をかけてレヴィル将軍とビクトレー、これ撃破していきましょう。さあ、連邦軍がオデッサに侵入してきました。敵部隊が侵入してきました。防衛戦を開始します。まあ、十分に防衛できるかなと思いますが、ガウに関してはですね、まあ、無駄に失いたくないので、前線に出ないように気をつけます。レヴィル将軍のビクトレには、ガウ攻撃空母軍の爆撃で、ちょっとどこまでね、ダメージ与えられるか分からない部分ありますが、攻撃仕掛けていきましょう。ほとんど通らないな。逆にガウが落とされる恐れがあるので、ちょっと考えものですね。まあ、ここは粘り強くビクトレイを攻撃していきましょう。ダメージを受けたビクトレイ、ガウに関しては後方に下げます。さて、レーベル将軍のビッグドレイなんですけども、ここにガトーが乗ったドムが到着しました。このドム使っていきます。味方にもね、損害が少しずつ出てきている状況なので、ここでガウを失わないためにも、しっかりガトーに レヴィル将軍を撃ってもらいましょう。
で、セイバーフィッシュは逆にガウで迎え撃ちます。マクベはダブデに乗って指揮を取ってますね。まあ、ダブデといえどもマクベが乗ると、ジムであれば撃破できちゃう。まあそういう感じですね。さあ、そしてガトーがビッグトレイ、レベル勝負に挑みます。ガウではなかなか攻撃通りませんでしたけどね。まあ、ガトーが攻撃を仕掛けるのであれば、格闘に入るまでもなく、ビクトレイを撃破です。では、残りの敵部隊の総統戦へと移っていきましょう。まあ、ちょうどね、このオデッサは、状況としては、現実世界ではなかなか厳しいものがある。という一面もありますけどね。まあ、せっかくこのオデッサ見てるので、ここがね、まあ、いわゆるクリミア半島ですよね。ここがね。で、オデッサというのは、まあ、港があって、まあ、要衝という扱いになってますね。ロシアがちょうどその、クリミア半島を経由してオデッサに上陸したっていうね、ウクライナと、まあ、戦争状態に突入したという、まあ、ニュースになってますけども、まあ、それがまさにこのオデッサですね。で、残りの敵部隊相当して回ります。オデッサの防衛完了です。協力に感謝いたします。おかげでオデッサの危機は去りました。この勝利で地上における我が軍の優位は確実なものとなった。勝利は目前だ。おっしゃる通りです。連邦軍など敵ではありません。はい、なのでこの後もドムを養成していきます。あ、プロトタイプドムが開いたな。プロトタイプドムはエース用に確保しましょう。残りはドム。あとはですね、この後のジャブロー攻略戦を睨んで、ズゴックも一定数は養成しておきます。では、この後はですね、マドラス、北京と、アジアの二つの基地、これを攻略してですね、ジャブロー攻略、この作戦をこじ開けていきましょう。では、ガルマのガウ攻撃空母軍、これは、マドラス基地へと向かいます。今回はですね、ちょっと短めですが、オデッサ作戦終わりましたので、ここまでにさせていただいて、次回はですね、まずここにいるザンジバル、このザンジバルを北京へと先行させて、その間にガルマの率いるガウ攻撃部門、主力ですね。この主力を使ってマドラス基地を攻略。この2つの作戦を実行していきたいと思います。